ワンチャイ、コーナンガイ、オンダロウ、当李承老師はここに。まずはワンチャイか。旅のお方、一曲聴いていきなされ。天運旅坊歌って言って、旅人の幸運を祈る曲だよ。お金を入れたらきっといいことあるよ。旦那様、どちらへいらっしゃるので？ああ、ワンチャイという場所を探しています。ワンチャイならあちらでございます。ありがとうございます。あの、ニーハオ、食事まだ？え、食べたけど。違う違う、今のは香港の挨拶よ。へえ、そうなのか。聞きたいことがあるんだけど。それってもしかしてこの辺のこと？ええ、まあ、ワンチャイに来たばかりだからこの辺のことはよくわかんないの。そうか。ごめんね、その辺のお店の人に聞いてみて。いらっしゃい、いらっしゃい。暑くてうまいよ。すいません。はい、いらっしゃいませ。あの、ちょうど焼きたてだ、食べてってよ。いえ、道を聞きたいんですが。え、なんだ。ワンチャイはどっちですか？ワンチャイなら、まずそこのゲートを出て大きな公園のある方へ行くんだ。わかんなくなったらまたその辺で聞きなよ。そうですか、ありがとう。さあさあ、手に取ってみてよ。香港土産になんかどう？これは？さすがセンスいいね。ご覧の通り、デザインにバラをあしらった人気の一品さ。さすがセンスいいね。ああ、いい男は選ぶもんが違うね。ああ、お、お兄さん目が高いね。ああ、いい男は選ぶもんが違うね。ああ、ウェルカム、ようこそ香港へ。面白いとこ案内しようか？坊や、一人かい？泊まるとこ世話するよ。観光なら任せてよ、安くしとくからさ。ヘイ、ハンサムボーイ、写真撮ってあげるよ。今写真を撮られたでしょ？え？あれ、後で売りに来るわよ。しつこく言ってくるけど、無理に買うことはないから。ああ、はい。気をつけてね、香港には悪い人も大勢いるから。わかりました。もし泊まるところに困ったら、あそこの会員宿泊所に行くといいわ。会員宿泊所？いつでも無料で泊まれるのよ。ご親切にありがとうございます。こちらこそ、船が怖くて泣いてばかりだったこの子によくしていただいて。それじゃあ、どうか気をつけて。さよなら、お兄ちゃん。さよなら。地図を売ってるな。この辺りの地図か。これで迷わなくて済むな。ちょっと遊んでいくか。ん？ガチャガチャ、1回5ドルか。やってみるか。へえ。すいません。なんじゃな。ワンチャイに行きたいんですが。
わしからも一つ質問をしよう。答えることができたら教えてやらんでもないがな。質問？川はなぜに流れるのじゃな？海に向かうためです。うん、その通りじゃ。どんな大河も生まれた時は一滴の水、水は母なる海に帰ろうとするものじゃ。母なる海。お主も焦らず歩むがよい。ゆったりと流れるからこそ川は遠くまで行くことができる。わかりました。で、ワンチャへは？南に大地より吹き上がる水ありて、何時そこで鳥の声を聞く。大地より吹き上がる水？一体何のことですか？噴水じゃよ、噴水。話せる時にまた話そうぞ。何だ？行け、そこだ。ガッと行けったら。だよ。なまなら。くしょ。残念だったな。掛け金はいただくぜ。なんだ兄ちゃん。腕っぷし強そうだな。遊んでいかねえか。俺は人を探してるんだ。あいつに勝てば何でも教えてやるぜ。本当か？ああ、掛け金は10ドルだ。どうだ。ああ。よっしゃ、そうこなくっちゃ。兄ちゃん日本人だろ。名前は？リョウ。葉月リョウだ。あずきりょうか。よし、さあ入った入った。熱血野郎の登場だ。日本からやってきたサムライボーイ、あずきりょう。対戦者はリングを血に染めたメキシコの極悪レスラー、ヒメネスガルシア。さあ来いよアミーゴ。手加減しといてやるよ。頼んでない。ふん、言ってろ。ファイトの掛け声で返しだ。じゃあ行くぜ、レディーファイト。ほら金だ。ここに行きたいんだ。ワンチャイか。ならそこの道をまっすぐ行きな。突き当たりに鳩の餌を売ってるじいさんがいる。鳩の餌？ああ、よく居眠りしてるよ。で、そのじいさんのところを左だ。あとは道なりに行けばワンチャイに行けるぜ。そうか、わかった。ありがとう。どこ見て歩いてんだよ、あんた。そっちこそ、ちゃんと前を見て走ってるのか。あんた日本人だね。ああ。気をつけな。この香港でモタモタしてたら引き殺されるよ。ワンチャイはどっちだ？え？ワンチャイだ。仕方ないね。ワンチャイはあっちさ。そうか。あんた名前は？リョウ。リョウ。あたいはジョイ。ま、ぜいぜいひったくりに気をつけな。
てった見てった。これはどの箱にもガチャガチャの景品が3個入ってるよ。吉と出るか凶と出るか買ってみなきゃ分かんないって寸法さ。それ買ってくかい。ああ、それ買ってくかい。ああ。それにするかい。ああ。それ買ってくかい。ああ。ああ、それに決めるかい。ああ、それ買ってくかい。ああ、それに決めるかい。ああ、それに決めるかい。ああ、それ買ってくかい。ああ、ありがとう。助けてお兄ちゃん。怖いよ、殺されちゃうよ。俺何にもしてないよ。怪我したくなかったらおとなしくガキを渡しな。どうするつもりだ。てめえには関係ねえよ。そうはいくか。死にてえらしいぜ。こんなところで死ぬつもりはない。うん、今だ。ブラカメ来た。待て、くそ、バッグの中には宝鏡が。あの、すいません、ちょっと聞きたいことがあるんですが。兄貴、ガキが何か言ってるぜ。見ねえ顔だな。バッグを盗まれたんです。バッグだ、知らねえな。4人組で1人は子供だったんです。心当たりはないですか。知らねえって言ってんだろ、他で聞きな。待てよ、人に物聞いてタダで済むと思ってんのか。せっかくうめえ酒飲んでるところ邪魔されたんだよ。まさかこのまんま帰る気じゃねえだろうな。ああ、兄貴の言う通りだ。それなりの礼ってもんがあんだろ。礼？金だよ、金。断る。なら、てめえにアバディンの礼儀を教えてやるぜ。顔立てといてやるぜ。何遊んでんだよ、あんた。
遊んでんじゃない。バッグを盗まれた。そんなことじゃないかと思ったよ。何？どんなすごいやつに盗まれたんだい？4人組で、1人は子供だ。子供？ああ、ウォンにやられたんだね。知ってるのか？ウォンなら宮廷公園で見かけたよ。向こうさ。わかった。怖いもん知らずだね、まったく。ここが宮廷公園だな。くそ、どこにいるんだ。あいつだ。バッグを返してもらおう。諦めな！そんなにバッグが大事かよ！返してもらおう。苦しい。もうやめてよ。悪かったよ。俺がバッグのあるところに連れて行くから。本当だな。来たよ。ついてきて、こっち。おい。何？もう逃げるなよ。分かってるよ。まずはここだよ。ほらよ。くそ、金だけ抜き取ったな。俺じゃないよ。本当だよ。奴らのところへ案内しろ。金はラリーたちが博打で。なんだと？本当だよ。あっという間に使っちゃったんだよ。ごめんなさい。何でもするから勘弁してよ。何でもするんだな。うん。ここに行きたいんだ。俺、ワンチャイのことはあんまり知らないんだ。そうだ、最賃街にある蓬莱旅社の親父に聞いてみなよ。最賃街の蓬莱旅社？あの親父は物知りだから、きっと知ってるはずだ。地図を書いてあげるよ。
なんか書くもんある？これに書いてくれ。こう曲がってできたよ。それでわかると思うけどな。そうか。ワンチャイはキングスロードを渡った先だから。じゃあ俺はこれで。まずは往来旅社に行ってみるか。この辺りの地図か。往来旅社はこの先だな。行ってみるか。まだ探してんのかい？またお前か。ふん、取り返したんだ。おう、ねえ、あんた空手やってんでしょ？お前には関係ない。ねえ、あんた泊まるところどうしてんの？それもお前には関係ない。港のビルだったらもう泊まれないよ。ボロくなったから改装するんだってさ。じゃあ野宿でもするさ。やめときなよ。ここは日本とは違うんだよ。寝てる間に襲われるのがオチさ。しょうがないね。いいとこ教えてやるよ。この近くに蓬莱旅社ってホテルがあるんだ。蓬莱旅社？ウォンが言ってたホテルだ。フロントでジョイの紹介って言えば安くしてくれるよ。この道をずっと行ったところさ。そうか。なんならあたいが案内してやろっか。ああ、ちょっと、してんのさ。さっさと入んな。なに、あたいの紹介じゃ信用できない？泊まりたいけど金がないんだ。しょうがないね。今日はここに泊まりな。明日の朝8時にこの前にいな。案内してやるよ。案内？どこへ？金を稼げるところだよ。これから先無一文でどうする気？朝8時だよ。いいね。8時。あの、こりゃ階段。あの、すいません。何かよ。何かって、ここホテルですよね？らしいな。あの、部屋を。空き家ねえよ。そうですか。実はジョイに言われて。ジョイだと？はい、ジョイに紹介されて。ったく、しょうがねえな。うん、上だ。ここだ。
ジョイ。ほら、さっさと降りてきな。ああ。出かけるのかい？ええ。じゃあ宿代払っていきな。一泊38ドルだぜ。あ、今はちょっと持ち合わせが。なんだよ、金がねえのか？ええ、まあ。じゃあつけといてやるよ。ブラブラしてる暇があるなら少しは金稼いだらどうだ？バイトだってギャンブルだってなんなら質屋だってあるんだぜ、この香港にはよ。はい、わかりました。金をなんとかしないとな。ソーラが這うもんだ。え？なんでもないの、さっさと働けってことさ。ソーラが這うもんだ。もう行くよ。ああ、ジョイさん、おはようございます。親方いる？ええ、奥の方です。さあ、どうぞどうぞ。働き働き、一個運んで10ドルだ。乱暴に運ぶなよ。相変わらず口うるさいね、親方。おう、ジョイか。おめえも相変わらず口が悪いな。そいつはあたいのダチさ。おお。ねえ、こいつにアルバイトさせてやって。こいつ、つまんないことにムッとすんじゃないの。頼むよ、孫親方。まあいいけどよ、向こう気の強そうなあんちゃんだな。ここじゃそのぐらいの方がいいでしょ。まあそりゃそうだな。よし、あそこにいるヒゲのやつに聞きな。わかりました。サンキュー。ウェルカム、ジョイ。じゃあね。俺は特林ってんだ、よろしくな。ハズキです、こちらこそ。いや、始めるとすっか。俺の指示に従って動いてくれ。はい。よし、あそこに運ぶぞ。重いからな、落とすんじゃないぞ。よし、俺が指示するとき以外は前に押し続けてくれ。はい。よっしゃ、よいしょ。左じゃ。よっしゃ、よいしょ。左じゃ。よっしゃ、右だ。よいしょ、右だ。よっしゃ、よいしょ、右だ。よっしゃ、よっしゃ、よっしゃ、右だ、右だ。よし、下ろすぞ。よいしょ。よっ。よし、次だ。はい。よし、今度はこいつだ。はい。よっ。左だ、左だ、右だ。よいしょ。よし、下ろすぞ。よいしょ。よっ。だんだん息が合ってきたようだな。よし、次だ。はい。よし、今度はこいつだ。はい。よっ。右だ、右だ。よし。よし、下ろすぞ。よいしょ。よし。よっ。よし、次だ。はい。よし、今度はこいつだ。はい。よっ。右だ、
右だ。よいしょ。右だ。よいしょ。よし、下ろすぞ。よっしゃ。よっ。だんだん息が合ってきたようだな。よし、次だ。はい。よし、今度はこいつだ。はい。よっ。右だ。右だ。よいしょ。よいしょ。左だ。よし、下ろすぞ。よいしょ。よっ。よし、次だ。はい。よし、今度はこいつだ。はい。よっ。右だ、右だ。よっしゃ、よいしょ。左、左、左。よし、今日はここまでだ。みんな、上がってくれ。ウィーシ。おう、お疲れさん。初めてでだいぶ疲れたろ。ほら、今日のバイト代だ。6個運んだから60ドルだな。どうも。また手伝ってくれよ。はい。次は港南街を探すか。これはこれはお客様。お前はいかがです。香港の思い出がたった50ドル。いらない。そんな冷たいことおっしゃらずに。いい。今しかこの思い出の写真は手に入らないんですよ。いらない。ああ、わかりました。それなら30ドルにしましょう。しつこいぞ。それなら10ドル。悪いけど急いでるんだ。まあまあ、そうおっしゃらずに。せっかく取ったんだからお願いしますよ。頼んだわけじゃない。なんだと？お前が取ってくれって顔してたから取ったんじゃねえか。いいから10ドルで買え。何が10ドルだって？ジョイ。へえ、よく取れてるじゃない。だろ、こう見えても俺はプロだからよ。へえ、そうだったの。じゃあもう一枚頼むよ。お金はこれと一緒にあたいが払う。そっか、オーケー。一緒に撮ろう。おい、俺は写真なんか。いいからいいから。これはあんたが持ってな。こっちはあたいがもらっとく。おい、料金がまだ。ついてきな。払ってやるよ。じゃね。おい、ちょっと待ってくれ。地図を売ってるな。サイチン街の地図か。後で使えるな。
ジュースか。どれにするか。これか。ちょっといいかな。申し訳ないっすけど、看板直すのを手伝ってもらえないっすか。ああ、いいよ。じゃあ、お願いします。じゃあ俺、言われた通りに看板を動かすんで、上か下か声かけてください。ああ。看板がまっすぐになったら、一声かけてください。わかった。じゃあ行くっすよ。下だ。よっ、下だ、よっ、下だ、よっ、下だ、下だ、よっ。よし、そこだ。これでいいんすか。ああ、そこだ。ばっちりっすね。ありがとうございました。ところで、聞きたいことがあるんだ。え、なんすか。江南街って、どっちかな。そこを右に曲がって道なりに行くと肉屋が2軒あるっす。その肉屋の先をずっと道なりに行くと江南街っす。肉屋の先か。わかった、ありがとう。こっちの方こそ。助かったっすよ。何の用だ。客人じゃ、通しなさい。すいません。何か用かな。オンダローに行きたいんですが、江南街はどっちですか。ここを出て左に行くと階段がある。その階段を登れば江南街じゃ。わかりました。ありがとうございます。この先が江南街か。太極拳か。そこな少年。え、俺ですか。お主、拳法をやっとるな。あ、ええ、多少は。見たところ、少林寺の流れを組んでおるな。いえ、俺は。待て待て、わしが当ててみせよう。身のこなしから見て、鷹拳。いや、鶴拳か。
いや、だから俺は。よし、手合わせをすればわかるじゃろ。え？一体どうやって太極拳と手合わせを。よいから打ち込んでまいれ。太極拳に攻撃があるなんて。進化太極拳じゃ。多くの流派は五から入り十に至る。じゃが太極拳は十より入り五に至る。十に見えて五なきというわけではない。五十合わせ持ってやっと一人前かの。勉強になりました。わしは県民という。お主は。葉月です。ところでお主の武術は。柔術です。ん？ま、機会があればまた手合わせを。こちらこそ。柔術？なんじゃそりゃ。あの、この辺で恩太郎って知りませんか？恩太郎？おお、経過のいるアパートか。恩太郎なら公園を出て二股を右じゃ。ありがとうございます。ここが恩太郎か。当李承老師はここに。ここだ。また来たのかい。地上げやめ。今度はどんな悪さをする気なんだい。あ、いや俺は。何度来たって、あたしは立ち退かないよ。俺は当李承さんを訪ねてきたんです。あんたみたいなチンピラが当李承さんになんのようだい。知ってるんですか。地上げ屋が会えるようなお人じゃないよ。お、俺は地上げ屋なんかじゃ。あの、ちょっと。とっとと帰っとくれ。私は死んでもここ動かないからね。なんだ、うるせえな。すいません。あなたが当李承老師ですか？違うよ、見りゃわかるだろう。じゃあ老師は。ここにはもういねえよ。引っ越したらしいぜ。どこに引っ越したか知ってますか？引っ越し先は知らねえけどな。何か知っているんですね。腹減ったな。朝から何も食ってねえんだよな。は？鈍いやつだな。払うも払えば教えてやるって言ってんだよ。今金はないんです。ち、一文なしかよ。だったら働くなり質屋で金作るなりしな。わかりました。さて、もう一眠りするか。
地図を売ってるな。高架台の地図か。後で使えるな。文具廟は夜7時で閉められちゃうんだわ。そうですか。どうじゃ、占ってみるか。当たるも八家か。こりゃわしの毛は百発百中じゃわい。すいません。占っていくか。一回20ドルじゃ。20ドルか。お金で己の運命を知ることができ、しかも迷いが晴れる安いものよの。はあ、さあどうじゃ。お願いします。それではそこに座って。文部は美の方角にある。美の方角。ここを出た目の前に大きな廟があろう。その門を迷わずくぐるがよい。わかりました。武とは男子のみのものにあらず。心に留めておかれよ。はい。ここまでじゃ。それだけですか。20ドルではそんなもんじゃ。そうですか。ありがとうございます。地図か。栄光街の地図か。持っておこう。そろそろ蓬莱旅社で休むか。文部廟、当李承老師はここに。
あの、当李翔という老師をご存知ありませんか？あなたは？日本から来ました。当李翔老師を探しているんです。日本から？あいにくだけど、その老師のことは何も知らないわ。あ、君は老師に会いたいのか？老師をご存知なんですか？これが紹介状です。紹介状？陳陽、確かに老師から伺ったこともあるな。それじゃあ。しかし、これだけでは老師に会わせるわけにはいかない。君は四つの部徳を知っているか？四つの部徳？君も武術をやっているな。その体を見ればわかる。武徳とは、武術家に必要な四つの心得のことだ。わかりません。それがわかったら、老師はきっと会ってください。四つの武徳。あ、あなたはさっきの？あなたはなぜ文武病に？私には一つの願いがある。そのためにずっとお参りを続けているの。あなたにもあるようね。あの、聞きたいことがあるんです。何かしら？武徳をご存知ですか？武徳は自分で学び取るもの。でも、一体どうすれば？徳のある武術家ならば誰でも心得ているわ。武術家？尋ねてみることね。武術家か。ケンミンさん。なんじゃ？聞きたいことが。話は後じゃ。まずは手合わせといこうかの。どれだけ君風を積んだか、わしが見てやるぞ。ひどいな。おら、こりゃまた。その技は？巴投げという技です。相手の勢いに合わせ、自分も倒れつつ巻き込んで投げます。相手の勢いと巻き込む時の回転力を利用するというわけか。今の技は？太極拳の賞金だという技じゃ。ところで、わしに聞きたいこととは？武徳を知りたいんです。おお、武徳をの。なぜじゃ？当李翔という人に会うためです。ついてまいれ。太極拳が業に至るところを見たいか？ぜひ。よく見ておれ。賞金打は全身の力を使って繰り出す技じゃ。腕と足に同時に力を込めて打ち出す。さ、この賞金打を火炎樹に打ち込むんじゃ。
地面を覆うくらい葉を落とせるようになったら武徳を教えようかの。地面を覆うくらい。よいか、武徳に至るには1に君夫、2に君夫、3子がなくて5に。わかりました。そっか。筋はいいの。わしの目に狂いはない。約束です、武徳を。常に怠ることなく日々修練を積み重ねていく、それが武徳の一つ、こうじゃ。武徳の一つ、こう。ケンミンさん、どうしたんじゃ少年。あの、他に武徳を知ってそうな人知りませんか。そうじゃの。おお、そうじゃ、甲武館があった。甲武館。最近街にある道場じゃ。そこに源修禅という拳法家がおる。訪ねてみるとよいじゃろう。甲武館ですね。ありがとうございます。すいません。何か用かな。あの、こちらの師範の方ですか。いかにも、源修禅と申す。武徳を教えていただきたいんですが。物には順序というものがある。理由を言いなさい。ある老師に会うためです。その目、よほどの事情があると見えるな。だがわしには武徳を語る資格などない。なぜですか。ある男の人生を狂わせてしまったからだ。どういうことですか。栄光街に武術を見せ物にする大道芸人がいる。大道芸人。昔破門したわしの弟子でな。あいつが道を誤ったのも全てわしのせいじゃ。自分の弟子すら導けなかった男にどうして武徳が語れよう。あの、ここらじゃ見ねえ顔だな。どっから来た。日本からです。ほう。ちょっと聞きたいことが。待った。俺に付き合ったら聞いてやるよ。さあさあお立ち会い。この男こそは日本から来た空手の達人、石をも砕くその凄さ、とくとご覧なあれ。見事この石を割りましたら、心ばかりのおひねりを。やるしかないか。よし。どうもどうも。驚いたぜ。まさかお前が本物の剣豪だったな。
俺はそうぜ。葉月です。どうだ、俺と組んで一儲けしねえか。俺も憲法家だが落ちぶれちまって言うわ。もしかして宗仙さんは修禅先生の？なぜそれを？やっぱり修禅先生からあなたのことを。まさか俺のことなんか。いえ、先生を訪ねたらあなたの話を。しょうがねえ、ワールだってか。全て力不足だった自分のせいだと悔やんでおられました。師匠が俺なんかのために。ちょっと待っててくれ。これを師匠に渡してくれ。中見るなよ。すいません、修禅さん。おお、君は確か武徳について尋ねてきた。宗仙さんから預かりました。あったのかね、宗仙に。はい。我会の一時破るとも曲口を離れず、剣手を離れず。あいつめ。その手紙は一体？会とは武徳の一つじゃ。おごり高ぶることなく己を律し、むやみに剣法を使わず、乱れに技を似せず。武徳の一つ、懐。曲口を離れず、剣手を離れずとは。歌を愛する者が常に曲を口ずさむように、剣法家は常に心を剣に置き、修練に励むという意味じゃ。じゃあ宗仙さんは？武徳の懐を破り、大道芸人に身を落とそうとも、自分はまだ剣の道を捨ててはおらん、そう告げておるのだ。宗仙よ、いまだ剣の道を行くか。兄ちゃん、この先にいいギャンブル場があるぜ。遊んで行けよ。案内するぜ、こっちだ。この中でやってるぜ。さあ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 、大小で儲けたい奴はいねえのか。よ、兄ちゃん、勝負するか。ああ、やろう。ふい、来た。で、いくらで勝負すんだい。さあ、あった。ここだ。さあ勝負だ。2、3、5の勝だ。兄ちゃんの勝ち。どうだ、もう一勝負。出ねえと月が逃げるぜ。ああ、やろう。よし、来た。で、いくらで勝負すんだい。さあ、あった。ここだ。さあ、打った。2、6、6の一点統一の台だ。やるじゃねえか。もう一丁勝負するか。出ねえと月が逃げるぜ。
いややめとこう。じゃあまた来な。超油理髪店、ここが超油って人の店か。すいません、超油さんですか。何か用かい。武徳について聞きたいんです。武徳？あんた武術家なのか。はい。そうかい、まあそこにかけな。教えるついでにあんたの髪も整えてやろう。武徳は憲法家にとって必要なものだ。武徳を備えぬ憲法家は人に恨まれ暗殺されることもしばしばあった。そういう憲法家はほとんど無防備な時に暗殺された。そう、例えば茶を飲んでいる時とか髪を切っている時とか。いいか、何があっても動くんじゃないぞ。若いのに肝が据わっているな。カミソリの動きは鋭くても殺気が感じられませんでした。常に動じることなく肝を据えて冷静に正しく判断すること、それが武徳の一つ、胆だ。胆、動じることなく肝を据えて冷静に正しく判断すること。あんた修行次第でいい武術家になれるぜ。他に武術をやってる人知りませんか。だったら火裁縫店に行ってみるといい。裁縫店に？あそこは古くからやってる店で、いろんな武術家が道着の仕立てを頼んでいる。あそこのご主人なら誰か知ってるかもしれない。わかりました。火裁縫店はここを出て左にある。ありがとうございます。はいよ。やったな兄ちゃん。はいよ。やったな兄ちゃん。おー、やられたね。はいよ。やったな兄ちゃん。悪いがもうおしまいだ。そうか。今日はこれぐらいにして蓬莱旅社に戻るか。あんたたちもしつこいね。あたしゃ立ち抜かないって言ってるだろ。なんだとこのババア。仕立てに出りゃ息になりやがって。あんたはこの間に。なんだてめえは。お前たちが例の地上げ屋か。やろってのかてめえ。やろ。
あんた、こいつらの仲間じゃなかったんだね。ええ。で、何の用だい？ケイカさんって人が四つの部族を知っていると聞いて。コウ、タン、カイは分かったんですが、残りの一つが。教えてやるよ。え？私がケイカさん。あなたが？なぜ私を助けたんだい？なぜって、当たり前のことです。正しいことのためにためらうことなく行動すること、それが残りの部族さ。待ってください。それはなんていう？さあ忘れちまったね。知りたかったら文武廟のカーン様にでも聞いてみな。文武廟のカーン様？どうも。ワンさん？え、なぜ僕の名を？いや、知ってる人にそっくりだったから。そうですか。あなた日本人？ええ、横須賀という場所に住んで。横須賀！僕の弟そこで働いています。もしかしてアジイチのワンさんの？アジイチ、そうそう。で、あなたは？葉月亮です。葉月さんね。困ったことがあったら相談に乗るよ。ありがとう。よろしくお願いします。すみません、ただいま一般の方のご参拝は。聞きたいことがあるんだ。ここにカウン様って？ええ、カウン様なら奥の方に。会いたいんだ。今入れるかな？いえ、ただいま廟内は大掃除中ですので、参拝はお断りしているんです。すみませんがお引き取りください。頼む、どうしても今会いたいんだ。と言われましても。急いでるんだ、なんとかならないか？それが私では何とも。どうしてもカウン様に会いたいんだ。そんなご無理を言われても。今日はお引き取りください。じゃあ同志様に聞いてみてくれないか？わかりました、ちょっと伺ってきます。入るなら今しかないか。失礼します。ったく、なんで俺だけすすがれなんだよ。もう、あのすいません。ああ何、今は一般の人は入っちゃダメだよ。カウン様に会いたいんだ。ああ、お参りなら大掃除が終わってからだよ。頼む、聞きたいことがあるんだ。だったらまずご奉仕するんだね。ご奉仕？そう、ここのすす払いやるかい？わかった、やらせてくれ。じゃあこの辺からやって、壁をきれいに拭くんだよ。俺食の方でご奉仕が残ってるから。えっ、武徳の会、おごり高ぶることなく己を律し、むやみに剣法を使わず、みだりに技を見せず。ってことは、他の字も壁のどこかに。
武徳の一つ、功。常に怠ることなく、日々修練を積み重ねていく。きっと最後の武徳もここにあるはずだ。ケイカさんは関羽様とか言ってたな。これは義。正しいことのためにためらうことなく行動すること。これがケイカさんの言っていた四つ目の武徳か。分かったようだな。四つの武徳とは、功、短、快、そして義だ。老師は、もしかしてあなたでは？会いたいわけは。修験達って人を探すのに、当李翔老師を頼れと言われたんです。修験達？親父が乱帝に殺されたわけを修験達は知ってるんです。君は父親の仇を討つ気なのか？誓ったんです。あなたが邪道に落ちると知って、お父さんは喜ぶのかしら。邪道とは人の道を外れるということよ。仇討ちも人殺しであることに変わりはない。つまり邪道とは。あんたと話してるんじゃない。俺はこちらの老師と。老師はこのお方だ。え？四つの武徳の中で、あなたにあるのは功と短だけね。かかってきなさい。え？あなたの功夫がどれほどのものか試してあげるわ。よしてくれ。俺は女相手に戦う気なんてない。遠慮はいらないわ。おら！それで本気なの？ちくしょう、なぜ一度も。やる気がないの？くそ。もうおしまいかしら？ここが転結よ。簡単に相手の動きを封じられるわ。私がその復讐の相手なら、あなたの命はもうないわね。これはどうせ行くあてもないのでしょ。いや、俺は後でその地図の場所に来なさい。門限は11時よ。いいわね。あの、当李翔老師。周衛でいいわ。ん？功周衛、それが私の本名よ。一緒に来たかったらついてきなさい。周衛さん。何かしら。修験達の居場所を教えてくれ。聞いてどうするの。俺は修験達に会いに来たんだ。
まだ自分の立場が分かってないようね。自分の立場って？あなたを預かるとは承諾したけど、それ以外のことは約束してないわ。じゃあ、修験達のことは？そんなことより、自分の君夫を気にしたら？俺の君夫って？あなたの技は荒削りだし、無駄な力みが多いわ。あなたと手合わせをしたとき、俺はまだ本気でなかったとでも？いや、己の未熟さを知ること、そこからが本当の修練よ。なぜ最初俺に正体を隠してたんですか？隠していたわけじゃないわ。あなたが見抜けなかっただけ。あの時は女性が老子なんて思いもしなかったから。外見にとらわれるから力量も見抜けなくなる。年齢も性別も君夫には関係ないわ。ここの207号室よ。え？来なさい。この部屋よ。はあ。入りなさい。ここって周英さんの部屋ですか？そうよ。何か問題ある？いえ。あ、でも俺がここに泊まるってことは、その何考えてるの？あなたはソファーで寝るの？いいか。